禍の中、数多くのイベントや行事が中止、あるいは延期を余儀なくされました。先月公開予定であった新エヴァンゲリオン劇場版も再延期となっていましたが、先日ようやく公開され、今話題となっています。続いてはそのエヴァンゲリオンのシリーズから社会現象を巻き起こした新世紀エヴァンゲリオンの主題歌、残酷な天使のテーゼをお送りします。それではお聴きください。残酷な天使のテーゼです。